今回は、川崎球場そのものの、歴史に目を向けます。戦前から工場の街で、知られた川崎です。戦後も多くの企業と労働者でひしめいていました。川崎は都市対抗野球の、常連で、川崎球場ができる以前から、コロムビア、川崎イスズ、川崎トキコが出場。市内に社会人野球向けの、野球場を作ろうということになり、有力企業が共同出資することで、建設が決まります。その中には、その後、全国制覇を、することになる、日本鋼管、東芝という企業の名もありました。ちなみに、戦前を除いて、都市対抗野球大会に、川崎市の企業が出場できなかったのは、昨年までの74大会のうち、たったの3回きりです。川崎球場を本拠地とした初の、プロ野球球団は、高橋ユニオンズでした。1954年のことです。まさかいくらなんでもと思いの方もいらっしゃいますよね。そうです。高橋ユニオンズの高橋は、オーナーその人の名前です。球団発足の理由は、当時パリーグは7球団であり、日程消化の都合上、もう一つチームを作る必要があったからです。高橋ユニオンズは、他チームの不要な選手を、かき集め作られた急増チームで、成績も6位、8位、8位と惨憺たるもので観客動員も、伸びず、わずか3年で消滅します。ネット上にもほとんど情報のない高橋ユニオンズに、興味を持たれた方は、長谷川翔一さんという方が、世界一高橋ユニオンズに、詳しいので、書籍をご購入ください。川崎球場の歴史を、年表にしました。高橋ユニオンズのところまでは、お話しした通りです。このあたりまでは、川崎市民でも知らない人が、多いので、前史と言ってもいいかもしれません。そして、いよいよ太陽ホエールズ時代となります。太陽ホエールズが川崎に移転してきたのは1955年。短い期間ですがパリーグの高橋ユニオンズと共有期間がありました。川崎でのナイターは1954年から行われていますが、一般家庭への供給だけでなく、工場群での電力消費もあったため、たびたび照明に影響し、1955年6月22日の大阪神戦、1958年8月16日の対中日戦では停電によるノーゲームという残念な事件もありました。太陽ホエールズとしての栄光は1960年にやってきます。太陽と名前を変え川崎に移ってきて以降、5年続けて再開でしたが、名将三原監督就任とともに、一気に頂点に駆け上がります。この年、開幕第1戦の試合前、相手中日の牧野コーチの、ノックバットがすっぽ抜け、太陽ベンチに飛び込んで、こともあろうにエースの秋山投手の、頭に当たり、秋山投手は救急車で、運ばれてそのまま入院してしまいます。開幕6連敗。しかし、そこから三原マジックが炸裂。選手個々の役割を明確にする分業制を導入。超絶頻打の対応打線だったため、守りの野球を確立。復帰した秋山投手を中心に、接戦に強いチームに変えます。8月11日、島田源太郎投手が大阪タイガース戦で、完全試合を達成。優勝への弾みをつけ、最後はジャイアンツを振り切り、前身の幼少ロビンス時代から続く、6年連続再開からの、奇跡の優勝となりました。日本シリーズでは、ミサイル打線と恐れられた大前オリオンズを、相手に、すべて1点差で4連勝。セリーグの MVP は21勝を、挙げ、防御率1位ともなった秋山昇投手。シリーズの MVP は新人の、近藤昭仁選手でした。ちなみに、日本一になった際のウィニングボールは、当時キャッチャーだった土井ホテが、客席に放り投げてしまい、行方がわからなくなってしまいました。土井選手は、島田投手の完全試合の、ボールも放り投げてしまったそうです。川崎球場は、1962年7月1日、王選手が一本足打法を、試合で初めて披露した球場でもあります。この日、王選手は、ホームラン1本を含む3安打を、放ちました。同じ年、9月25日、秋山投手が前日に、続き、川崎での阪神戦で2日、連続の完封勝ち。
1964年7月12日、左翼手、長田、幸男選手に、寄った巨人ファンからウイスキーの瓶が投げつけられると、長田選手は犯人を追って、フェンスを越えたことで退場となりました。その後、警察は暴行容疑で59歳の、住所不定の男を逮捕しています。1960年の、優勝後は、1962年と、1964年に、優勝に絡みますが、その後は次第に低迷。川崎球場の狭さと相まって、弱体投手陣と荒っぽい攻撃陣との、見事な調和で、神奈川県らしい淡白なチームとなりました。その間、太陽の顔とも言える選手が、順次揃っていきます。1962年、松原誠内野手。1965年、江尻明外野手。1967年、平松正治投手。1968年、中塚正幸外野手。1972年、クリート、ボイヤー内野手。ジョン、シピン内野手。1973年、長崎圭一外野手。応援は親会社の太陽漁業にちなんで、太陽旗が打ち振られていました。1974年に、山下大輔選手が加入した際、山下選手の出身地の、静岡の名産にちなみ、ユニフォームをグリーンとオレンジのものに変更しました。お茶とみかんということです。デザインの参考にしたのは、メジャーのオークランド、アスレチックスのものです。写真中央のチャールズ・O・フィンリーさんが、当時のオーナー、DH やインターリーグの発案者でもある、斬新な改革者です。さて、かっこいい平松投手で、歴代ユニフォームの比較を、してみましょう。いかがでしょうか。1977年4月29日、阪神タイガースの佐野選手が打球を追って、外野フェンスに激突し、頭蓋骨を骨折するという大事件が起こりました。その時の川崎球場の外野フェンスは、剥き出しのコンクリートで、レフトを守っていた佐野選手は、全速力で頭からそのコンクリートにぶつかることになったのです。たまたまその試合を見に行っていた私の知り合いは、ゴンという嫌な音が一塁後方の席まで聞こえてきた。死んだと思ったと言っていました。しかし、なんと佐野選手は、その年のうち、それも7月には復帰して、シーズン打率3割5厘を残します。立派です。また、この事件をきっかけに、全球場のフェンスに、ラバーの設置が義務付けられました。で、それまで何してたんだという気もします。昔の外野手に打球を、全力で追わない太った選手が、多かったのも頷けます。そうこうしている間に、太陽ホエールズの横浜移転の、話が持ち上がります。実は太陽は、1970年代初頭から横浜への、移転を模索して、水面下で横浜市と交渉を、行っていました。1978年からの移転については、その前年のシーズン中に発表されました。すでに横浜スタジアムの建設は始まっていましたが、川崎市民にとっては寝耳に水です。当時の市の人口の約半数に上る54万人分もの移転反対署名も集められました。とはいえ、女房と球場は新しいものの方がいいわけで、太陽は1978年から横浜の館内にできたおしゃれな新球場に移転して、名前もきっぱり、横浜太陽ホエールズとなりました。代わりに川崎球場にやってきたのが、ロッテオリオンズです。ここから川崎球場は再びパリーグの球場となるのでした。さて、次回は暗黒のパリーグ編です。お楽しみに。